話がなくなりましたね。なんか話すの皇室ネタ、佳子さまが学習院を中退されたという大ニュースが上がりました。また受験されるということで理系に行くんでしょうかね。秋篠宮佳子さま、僕の近所だった紀子さまの家だという、キリスト教大学なんか行ったこともありません。三鷹の方に、三鷹に氷が降った三鷹です。府中には府中刑務所があったと、小杉刑務所、あそこの辺には小杉には刑務所があったと、ね、三鷹は宇宙刑務所があると。秋篠宮佳子さまはどこ行くんでしょう。僕は女医になってほしいです。皇室初の女医、学習院女子、学習院体育大学に行けばいい、スケートやればいい、学習の方がいい。ということでございます。わかりません。クロニクルズ、クロニクル、村上春先生のねじ巻き鳥クロニクルを初めに読んでないですけど、出版された日のことを思い出しました。あの頃僕は高田馬場の法輪堂に行ってました。ねじ巻き鳥クロニクル、ちょっと村上春樹先生はちょっとノルウェーの森とか風の歌を聴けとか買っていたのを思い出しました。村上春樹先生は一体どこへ行くんでしょうか。ノーベル文学賞は取れるのでしょうか。ノーベル賞とノーベル文学賞はどちらがすごいんでしょうか。わかりません。村上春樹先生は素晴らしい。井上靖さんもすごい。ということは、あの芥川龍之介、芥川賞はすごい、綿谷梨沙さんはすごいと、かわいそうだね、クレッション詳しくなんとかっていうことで、なんとかなっとかなっていうところなんとかボースミラージェなんとか、アビリティアービチュリーアルミティなんとか、なんとかだったと思うので、これあります。最高今のということで、ね、しかし早稲田の整形でデーモンさんはいますけど、昔マックに早稲田の整形の人が来てました。なんか学校ではものすごい、みんな何でも知ってるから教室だって言ってました。大変だって言ってました、忘れました。どうなんでしょうか。江川翔子先生は、江川翔子さんは独協大学、これをどうなんとかそのお願いします。典型で WHO、 WHO と書いて WHO という WHO なんでございますけど、最近はオーレスをオーレスを利用しています。データベースといえばビッグデータ、この世で一番データが多いのは一体何なんでしょうか。答えは携帯電話のデータだったんですね。携帯電話のデータは電話局に上がるデータが一番多いデータ、これを全部貯めると素晴らしいビッグデータになるという話を聞きましたけど、本当なんでしょうか。私ということはソフトバンクはビッグデータを握りしめているということです。 NTT もビッグデータを握りしめている。あのデータをですね、文書化してですね、自分の会社のデータがオリジナルデータです。この Mac だってここに隠しマイクを置いてビッグデータにすればいいんです。そんな汚いことはしないんです。
とにかく災害の時のビッグデータ、ツイッターもそうです、発生当時地震発生はいかに起こるか、地震発生と素粒子物理は関係しているんでしょうか。分かりました。新宿桜坂、桜町、桜坂、福山雅治さんを思い出します。桜坂、あれはきっと桜の坂が実際にあったんですよ。ドラえもんで思い出しました。トランスフォーマー、あの映画は面白いんでしょうか。日本産、確実にかの、ゴジラはジュラシックパークのパクリです。完全に。マイケル・クラインとはゴジラは絶対見ています。あの遺伝子導入したっていうのがまさにゴジラです。絶対遺伝子変異したのがゴジラです。マイケル・クライトは悪いです。パクリです。マイケル・クライトはハーバード大学医学部だということは有名です。昨日はハーバードジュネーブ、ジュネーブといえばジュネーブ平和賞、赤十字がコレスポンダー、押し上げで昨日は雨が降っていたという東京スカイツリーが見えていた、写像であるということで、ユーシャムのサムニーの相続人、法廷相続人、僕もおばあさんが死んで、親戚が死んで相続の問題を勉強しました。どうぞ。法人が勝手に下ろせないという、相続を勝手にできないということなんです、ね、ちょっと重要なあれです。金というコンパクトなんとかがあったということです、ね、東高地なんとかということがありまして、東高地なんとかと言われました。スウェーデン、アフガニスタンなんとかがあります。根本なんとかということは、ムシャラフ大統領があるんで、川村なんとかです、ね、ロフトなんとか、人事権はなんとか、なんとかポストがありますということで、エリア・ムンバイの延長、ベンチにあります、ムバラク大統領、パレスチナ・アージン地区、なんとか、デング熱の活性、ウイルスの警戒で、東洋経済で、ビジネスの勉強をやらせるのは、金利、為替、株価、株価情報、為替情報、金利情報、円安が進んでいると、なぜか107円まであって、円安の時、為替で儲けるしか、為替相場で儲けるということをやります。しかしそんな儲け方はよくありません。日銀の量的緩和で休止だった。アーカイブの黒田総裁、昨日 WBS に出てましたけど、大浜さんが必死に壁に書いてました。なんとあの豊島さんは、 WBS の豊島さんは東京大学の大学院を出ていると、早稲田の法学部を出ていると、豊島さんは実は九州出身、福岡出身でありまして、なんと全然少しのところ発生時期で、秋広さんをお願いしますけど、99の岡村隆さんは、あまり聞いてませんけど、矢部宏樹さん、たまに面白いこと、たまに面白いこと、矢部さんは面白い、名誉毀損の名誉は何なんでしょうか、理想が後であるのか。すごく怖く、トポロジーの話をしていました。